はい、おはようございます。今日は DJI ポケット2で散歩動画を撮ってます。出勤動画ですかね。マイクレベルは音量はオートから、手動で1デシベルってところにしてですね、音声を収録しております。いやー、めっちゃ便利になった。もうこっちのね、ケースにそのままワイヤレスのマイクの、飛ばす分ですかね、ワイヤレスのマイクをもうつけたまま、こっちにピンマイク突っ刺して、もうこのケースをもうポケットに収納して、ね、ケース越しつけたままもう録音しております。めちゃくちゃ便利です、これ。かなり便利です。音合わせもせんでええしね。多分これ取って出しでそのまま BGM を後で付け足したら即散歩動画完成みたいな感じなんで、めちゃくちゃこれ編集がはかどるなと思って、すげえな。いやー、素晴らしい。ほんで、まあ散歩動画なんで、よいしょ、この広角レンズもつけてみましょう。もうこれだけで散歩動画撮れるもんね。よいしょ、素晴らしい。あとは DJI ポケット2の、あれですわ、マウントですかね。マウントさえ、まあ、発売されれば、これをショルダーストラップとかに、マウントしてですね、手ぶらで散歩できたらパーフェクトじゃない？すげえ、もう GoPro の出る幕なくなっちゃった。 GoPro 殺しやね。素晴らしい。はあ、向こうは さすがに逆光になると厳しいかもしれないですね。おお、素晴らしい。ススキがもう完全に、穂がね、もうススキが秋っぽくなりました。よいしょ。あ、そうだそうだね。シネ D に変えてみろかな、こっから。ちょっと待ってね。はい、こっからね、D シネライクやね。D シネライクに切り替えて、編集しようかな。どうせ音声合わす手間がないので、ちょっと色味をちょっと変えて、歩いてもいいのかなという感じですかね。ただこれずっと逆光に向か、光に向かって歩く感じになるので、ちょっと光の耐性が、弱いかなと思って D シネにしてみました。高知県は四万十市のね、通勤風景ですけどもね、歩いて出勤するときはこのコースを使ってですね、歩いてます。久しぶりやね、こっちの道来る側ね。あ、さすがにこの辺になってくると厳しいかな。逆光やね、思いっきり。ちょっと厳しいか。よいしょ。今何時だ？ 8 時5分。まあ十分やね。時間は十分ですね。なんか拡張ハンドルつけたらちょうどぐらいの大きさになるね。ちょうどグリップして、そこの部分を親指で挟んで、小指で挟んで、ちょうど親指がジョイスティックに当たるぐらいなんで、めちゃくちゃ、握った感じが、グリップをつけた方が、拡張グリップをつけた方がいいですね。さあ、今日は、何にもネタを用意していけないというかですね、何話そっかね。あ、チャンネル登録者数の増え方が最近1日2人とかになってきてですね、
まあ、増えるたんびに楽しい思いをさせていただいておりました。ありがとうございます。四万十市を撮影しております、あゆきたびです。よろしくお願いします。ということでね、694名とかそのぐらいですね。ありがとうございます。もうちょっとで700人よね。あの休みのたんびにね、どっか行って散歩動画を撮るみたいなことをね、最近多めにやっております。Vlog 形式のね、あのよりかは散歩動画の方が、皆さん見ていただけるようでして、散歩動画をメインにで、散歩動画撮りつつ、あのちょっとどっかでご飯食べるみたいな、あんながいいみたいですね。あ、なんで、しまなみ海道がいいよ言うてね、しまなみ行っといでいう感じでお話ししましたけども、ね、行ってみたいね、しまなみ海道ね。まあ一日じゃ多分取りきれんと思うけん、あの各島々に、自転車でザーッと行って、各島々に降りて、で島々で休憩してまた出発するみたいな、ドローン飛ばしてみたいな、楽しそうですね。でもう夕方になってトレーになったら、どっかの島で野宿して、それでまたスタートみたいなそんなのも面白いかもしれないですね。ね、まあただあの暖かい時じゃないと野宿はちょっとしんどいんでね。まあもうちょっと子供、下の子供が大きくなってからやな。それも考えたいなと思いますけどね。まあそうなってくると結構超対策になるからさ、まああのストレージあの容量とかも考えんとね、いきません、ね、動画の、40分でだいたいちょうど1分1ギガぐらいなんで、40分で40ギガのねメモリーカード1枚ぐらい使うので、何枚もいるなと思う感じでね、全部家にある、マイクロ SD のカードを全部引っかき集めて、まあなんとかねいける、5時間ぐらいは取れるんで、いいんじゃないかなと思うんですけどね。いや、そう考えるとテレビのスタッフらはすごいね、何台もカメラ使ってね、何時間も撮影してやりおけん、あれ相当大変やろうね。まあ言うてもほら、あの昔のね、あのテープの時代から言うと、まあ圧倒的に、コストも、運搬コストもね下がったんでしょうけど、こんなちっちゃなカードで、収録できるがいけんね。昔はこんなテープでね、40分ぐらいで何十本も持っていけたろうから、まあその辺に比べるとね、あの確かにイッテ Q なんかね、非常に撮影がしやすくなったんやろうなと思ってね、カメラもちっちゃくなったしね、 GoPro 時代持っていきゃそこそこ撮れるやろうしね。そんなんで、まあちょうどね時代と、ニーズとね、がちょうどバッチリ当てはまったのがイッテ Q だったのかもしれませんね。歩くとちょっと暖かくなってきますが、もうちょっと寒なると、この辺のね木からね、木でねウグイスが止まって、ホウホウケキョウってね、鳥の声が聞こえてきたりもします。あ、向こうから乗られるが歩いてきました。どっか、あ、そっか、飼い主さんかおるがやね。よいしょ、あ、近所のおじちゃんや。はい、ありがとうございます。よいしょ。暑っ。もうあったかいわ。おお、特に変わり映えのない景色ですけども。なんかアップで撮ろうかなと思ったんですけどもね、これで
ズームがバーンって撮れるんでね。ズームの時の、手ぶれはどうなんでしょうね。こんな感じで、歩く時の手ぶれと、ズームした時の手ぶれなんかはどんな感じでしょうかね。あ、その他にもね、タイムラプスとかね、モーションラプスとかそういう機能もあるので、そういう意味ではモーションラプスとか撮りやすくなったね。あの三脚がほらミニ三脚がもうケースにそのままつけれるから、ポッといったところで、三脚つけてそのまま背を置いて、モーションラプス、例えばこう雲がザーッと流れるところやったら、雲のその、こっち側にカメラ設置して、で雲の行く先にカメラを設置して、早送りの動画がビーって撮れるんで、すごいやりやすくなったなと思ってね。今までは本当に別に用意せんといかんかったけどね、マウントと三脚とみたいな感じでね、結構手間かかれてたけど、もう本当に身一つで出て行って撮影できるっていうのがいいね。本当素晴らしい。しかもマイク、多分ね、ワイヤレスマイク400分ぐらいバッテリーが持つので、もう1日もう電源つけっぱなしで、もう気が向いたところでカメラを向けて、撮影オンで、1日の Vlog 撮れるんじゃないかなと思うよね。すごいね、それね。あ、そうだね。オズモポケット、DJ ポケット2で、散歩動画だけじゃなくて、やっぱ Vlog も撮りやすくなったんで、その Vlog やろうかな、これでね。おはようございますから始まって、今日の朝飯ですみたいな感じで、ほんでさあ今日はどこ行こうかなみたいな感じで行って、ああそれいいね。ああそうだそうだ、そうしよう。どこでも持っていけるやんこれ。あ、どこから声が、鳥の声がしてますね。よいしょ、あれ、あ、こうか。あーすごい便利。あ、2倍、あ、撮影中は2倍長や。あ、そういうことね。 4K だからかな、2倍しかズームが効きません。2倍ってどのぐらいなのよ。これからこう、あんまり変わらんね。よいしょ。いや便利になったというお話ですね。すごいね。いや日々の進歩がすごいね。思えばね、僕らもあれですよ、ファミコン世代ですよ。ファミコンでね、16ビットとかなんとか言ってね、ちっちゃな画面でね、画面テレビにつけてね、 UHF、VHF かなんかのアンテナのところにテレビつけて、ジャージャーの画面でねえ、やったねえ。そういえばね、それがだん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 こう進歩していて、スーパーファミコンになり、ね、セガサターンになり、ね、PC エンジンとかも挟みつつ、これから、プレステ、プレステ2、プレステからプレステ2の進化がすごかったなと、本当にゲームの進化とともに、歩んできましたですけども、もう今やもうゲームを実写と変わらんみたいなところでね、それから PC ゲームもすごい発展してね、すごいよね。 Apex、 ああいうバトロワ系のね、シューティングゲームとかが流行りだして、すごいなと思って。ほんで、まあ、カメラの方も進歩してですよ。僕がちょうどカメラを始めた頃は、まあ、GoPro の Hero 5とかの世代でね、手ぶれ補正が効いて外に持ち出せてっていう、ちょうどいいタイミングで僕も動画を始めれたと思いますよね。ほんでちょうど散歩動画するにはジンバルみたいなね、カメラが吸収する、手ぶれを吸収するような、機能が必要であることで、いろいろ調べてみたらカメラがあって、それがだんだん進歩して、ね、今に至って、今ならもう手持ちでも手のひらに収まるサイズのカメラでこんな綺麗な映像が撮れるということやけん、やっぱすごい進歩があるんやなと思ってね、これからどんな風に進歩していくのか、まあ、期待しているわけですけどもね。これなんか4万とかでね、この映像が手に入ると思うと、
ね、テレビ業界とか大変ですよね、本当にね。まあ人間はまあ欲があるもんで、さらにここから上のものを欲しいとか思ったりするんでしょうから、まあなかなか欲っていうのは深いなという感じでね、そんな感じで、もうそろそろゴールに近づいてきておりますけども、夕方はね確かに、ちょっと日が陰って、撮影ができないかもしれません。まあ夜の撮影みたいなのもやってみてもいいかもしれないですけど、まあいかんせん街灯も何もないような場所を歩くわけなんで、全然多分光が入ってこないので全然映らんと思いますけども、だとしたら今回は、午前中のみ20分ぐらいの動画で終わるかもしれません。本当の本当の散歩動画実録編という感じで、もう本当片手一つで撮れる散歩動画 DJI ポケット2、ぜひとも皆さん、業者さんじゃないですけども、これめちゃめちゃ散歩動画がはかどる、そんな感じがします。向こうからおじさんも来たんで、この辺で終わりましょう。はい、からさよなら。